園田競馬レース展望です。この時間は11月22日火曜日の展望を行ってまいります。今週の園田競馬は火曜、水曜、木曜の3日間すべて白牡開催となっております。開門時刻は11時45分、1レースのスタートは12時20分となっています。ご注意ください。この時間の解説はデイリースポーツの中山真嗣記者の解説でお届けしてまいります。中山さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。その田競馬、今週白牡開催ということになります。はい、ちょっとね、時間がいつもと違うということになりますので ね、はい、皆様気をつけいただきたいと思います。そして先週の開催前にポイント修正というのが行われまして、多数の高級馬が発生した開催でした。かなり万馬券も、ね、多く飛び出した開催ということで、なかなか予想の難しい3日間でしたね。そうですね、中央の未勝利馬もかなり強いのが揃ってますから、複雑ですよね、収入は特に。そうですよね、かなり難しいこのポイント抽選のレースということ、どうぞお楽しみいただきたいと思います。今週は白牡開催となっています。ご注意ください。では火曜日の展望を行ってまいります。11月22日火曜日は全部で12レース行われます。開門は11時45分、1レースは12時20分のスタート、最終レースは6時30分の発走となっています。この時間はメインの11レース、そして一つ前の10レース、この2カード展望してまいります。まずはメインの11レース、大見舞特別 B2 クラスの1230メートル戦、メンバーは10頭です。中山さんの印、こちらです。本命は1番のサンライズシップに打たれました。はい、今回4ヶ月の休み明け復帰戦となる馬ですね。そうですね。復帰して、B2 に降級していますし、はい、当然それだけ力上位の存在ですし、うん、それと前回の、休明けですね、6月ですけど、はい、この時も1着で、鉄砲掛けポン掛け効くタイプですから、そうですね、ここは信頼していけると思います、はい、本当に休み明けも苦にしないタイプと、そうですね、いうことですからね、はい、ここ信頼ですね。柏原調教師も馬体の状態が良くて、はい、いいと。で、戦に初めてになるんですけれど、その方がペース早い方が合ってるだろうということなんで、で、1枠ですし、スタート決めて好位につけて、ロスなく回れるし、そうですね、ここは信頼できるなと思います。はい、そして管理する柏原厩舎も先月末に1戦勝を達成してから非常にいいリズムで、勝ち星を上げてますよね。で、その柏原厩舎の管理馬が本命ということです。で、続いて対抗が6番のエコロジェネラスです。こちら C1 の馬なんですが、今回格上挑戦ということで B2 に挑戦ですね。そうですね、堀調教師によると、もう合わせ馬での追い切りかなり良かったと、はい、で、戦2の、流れの方が合うだろうと、B2 の速い流れの方が、はい、ということで果敢に挑戦してきたみたいなので、それだけ自信があるということで、安城も吉村ですし、そうですね、かなり好勝負するだろうなと見ています、はい、そしてこちら堀良平厩舎ということで、今兵庫リーニングトップということで、こちらも好調厩舎ですよね、はいはい、まずは1番6番と挙げていただきました。続いて3番手が5番のアンさんです。こちらは前走 B2 戦が2着で、その後才能権を受けて今回レースということですね。はい、前走ね、レース後に微積血があった、ちょっと感覚が空いたらしいんですけれど、はい、その後は順調で、もう今回直前の動きもしっかり動いたということなんで、このクラスなら十分やられるだろうなと思います、はい、こちら3歳の牝馬、木村武史厩舎も2週続けてメイン勝利ということで ね、非常にいいリズムですよね、はい、そして白三角が2頭いまして、まず3番のプラチナステージです。こちら前走1年4ヶ月ぶりの実戦で先行競馬で3着と、初戦からいいところ見せましたよね。そうですね、ちょっと馬自体が気のいいところがあるということなんで、石橋調教師によると、はい、それ、周りに合わせてしまうというか、ちょっと集中力が続かなかったのが3着になってしまったということで、早めに先頭に立つ競馬で集中力さえ持てばという手応えなので、はい、ここはいい勝負してくれるだろうと思います。そうですね、そして8番のビクトリーナイトが最後の白三角となりました。前走 B2 戦のこの距離で2着と好走しましたね。そうですね、前走通りに馬の状態がいいということなんで、中塚調教師によると、距離も今回の戦2の方が合ってるだろうということなんで、ここは見逃せないやと思います、印は上位5頭となりました。このレースの展開になりますけども、プラチナステージが、花行って、過去には勝っているという馬 で、この馬ぐらいですかね、逃げる馬というとね、短期逃げに恵まれる可能性はありますよね、はい、でサンライズシップが後位の内あたりで貯めてというところです ね、はい、はい、ではメインの11レース中山さんの印、買い目ご覧ください。ここは3連単で1番の
サンライズシップを頭固定ということですね。信頼していきたいと思います。はい、そして2、3着には6番、5番、3番、8番を入れて合計12点を挙げていただきました。メインの11レース大見舞特別は発走時刻5時55分です。続いて一つ前の10レースへと参ります。第10競争は B1 の特別戦 1400m、 メンバーは8頭です。中山さんの印こちらです。本命は8番の名将小萩に打たれました。まあ、前走連勝止まりましたが4着と、まあ、上位とは差のない競馬でしたね。そうですね、前走ちょっと8キロ馬体像だったんで、はい、まあ、それが響いたということなんで、森本調教師によると、はい、まあ、それほどそんな大差で、ね、負けてないということなんで、うん、まあ、直前の追い切りの動きは問題なかったということで、はい、絞れていれば大丈夫だったということなんで、うんうん、となると当日の馬体重に注目というところですね。はい、はい、まず8番の名将小萩が本命で、対抗が3番のマンテーニャです。まあ、こちらは前走 B2 勝ちで今回 B1 に昇級という馬ですね。そうですね、休み明けから2着1着2着1着という形ですごい安定感ありますし、はい、うん、まあ、柏市長好調キープしているので昇級しても大丈夫だろうということですが、うんうん、まあ、ちょっとここは先行したがる馬が多いんでね、うん、はい、その後ろからなるんで、うんうん、まあ、どこから先に追い込めるかというところになるんだろうなと思います、ね、うん、そうですね、はい、まあ、そのさばきに注目というところですね。はい、そして3番手評価が5番のゼセル。まあ、過去には A2 勝ちがある実績はここ2走3着2着と着順上げてきてますね。そうですね、2走前から前の位置から、うん、まあ、先行力が発揮する競馬で、はい、3着2着できてますので、うん、気配が変わってて面白いですよね。はい、そして最後の評価が4番のリベリアスハート。こちら2走前 B2 勝ちで前走昇級戦は4着でした。そうですね、ちょっと間隔が空いたんですけれど、まあ、リフレッシュ給与したということなんで、うん、厩舎に戻ってきてからも順調で、うん、いい勝負できると小牧調教師も自身の手応えでした。はい、はい、まあ、ここは印4つに絞ってということですね。そうですね、まあ、ちょっと鳩立てですし、はいはい、まあ、ただここも結構激戦メンバーが、ね、揃ったというレースになりましたね。そうですね、前へ行きたがる馬が多いん で、 そうです、ね、名将小萩が逃げにこだわらず、はい、うん、まあ、4番のリベリアスハートゼセルは逃がしてその、ね、うん、後ろで先行策なら、うん、逆にマンテーニャも厳しいかなと思ってことですね。さらにその後ろになりますから。そうですね、はい、まあ、さらに船橋からの転入馬フェリスアロもいますし、はい、中央からの転入馬グレンフィナンもいますし、はい、で重賞過去勝ったことがある2番森農舎もいてということで、はい、まあ、なかなか、ね、難しいメンバーということになりました、はい、第10競争です。では中山さんの買い目をご覧ください。まあ、ここはちょっと印つけたちゃんともう混戦だと思いますので、はい、うん、ボックスで、ここはボックスでということですね。印を、はい、入れた4頭にボックス、8番3番5番4頭の4頭ボックスで3連単24点をここは挙げていただきました。第10競争の B1 の 1400m 戦は発走時刻5時20分となっています。そのだけ言えば今週は3日間白牡開催となっております。でファンバスの運行時間も、通常よりも遅くなっておりますのでお気をつけいただきたいと思います。そして木曜日には2歳馬のダートグレード競争兵庫ジュニアグランプリが行われるということで、まあ、非常に楽しみな一戦が、ね、木曜日に行われます ね、 すね、はい、非常に注目の度の高いレースということで中央からそして北海道大井とかなり、ね、強力馬が揃うということで、はい、なかなか、ね、楽しみな一戦が木曜日に行われるということでご期待いただきたいと思います。 そ、 す、ね、はい、そして水曜日が祝日ということで、ね、祝日開催ということですので、はい、非常に多くのお客様ご来場されるかと思われます。どうぞご期待ください。ここまでの解説はデイリースポーツの中山真嗣記者でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。そのだけは今週3日間は白牡開催となっております。開門時刻は11時45分、1レースのスタートは12時20分を予定しております。最終レースの発走は18時30分の予定です。なお木曜日に行われます兵庫ジュニアグランプリは第7競争3時35分の発走予定となっております。兵庫ジュニアグランプリは第7競争の3時35分木曜日に行われます。今週3日間もそのだけ競馬でお楽しみください。